親切に感謝します。6月4日色間強い草。花言葉は静かな喜び。7月5日甘茄子。花言葉は照り映える養殖。6月6日チギタリス。花言葉は熱愛。6月7日岩鏡。花言葉は忠実。6月8日大山木。花言葉は禅と洋々。6月9日野バラ。花言葉は素朴な愛。6月10日ジャスミン。花言葉は素直。6月11日ヒゲナデシコ。花言葉は伊達男。6月12日ライラック。花言葉は友情。6月13日時計草。花言葉は心身。6月14日アルシャギク。花言葉は上機嫌。6月15日立ち青い。花言葉は大きな志。6月16日チューベローズ。花言葉は危険な楽しみ。6月17日ピンクのバラ。花言葉は上品。6月18日水仙草。花言葉はいつも愛して。6月19日のあさみ。花言葉は権利。6月20日栗。花言葉は満足。6月21日まつよい草。花言葉は移り気。6月22日スイカズラ。花言葉は愛の絆。6月23日紫露草。花言葉は快活。6月24日
15日、昼顔。花言葉は優しい愛情。6月26日、ザクロ。花言葉は優美。6月27日、28日、口なし。花言葉は私は幸せ者。6月29日、アガパンサス。花言葉は恋の訪れ。6月30日、美容柳。言葉は多感。続いて7月に行きます。7月1日、アジサイ。花言葉は移り気。7月2日、金魚草。花言葉は清純な心。7月3日、ハス。花言葉は雄弁。7月4日、ネジ花。花言葉は死亡。7月5日、ロベリア。花言葉はいつも愛らしい。7月6日、つゆ草。花言葉は尊敬。7月7日、睡蓮。花言葉は清純な心。7月8日、月。花言葉は心の平安。7月9日、希望し。花言葉は静かな人。7月10日、クロキシニア。花言葉は華やかな日々。7月11日、ハイビスカス。花言葉は常に新しい日。7月12日、ゼニアオイ。花言葉は新年。7月13日、ホテイアオイ。花言葉は恋の楽しみ。7月14日、ノーゼンカスラ。花言葉は栄光。7月15日、ネムの木。花言葉は歓喜。7月16日、ちんちゃ。花言葉は豊かな心。7月17日、あまゆ。花言葉はどこか遠くへ。7月18日、トルコキキョウ。花言葉は優美。7月19日、トリカブト。花言葉は美しい輝き。7月20日、ナス。花言葉は良い語らい。
緒なら心が和らぐ。7月23日ブーゲンビレア。花言葉は情熱。7月24日塩嶺荘。花言葉は奥ゆかしい美しさ。7月25日インパチェンス。花言葉は豊かさ。7月26日百日草。花言葉は不在の友を思う。7月27日風露草。花言葉は変わらぬ信頼。7月27日もう一つあります。松葉ボタン。花言葉は可憐。7月28日おしろい花。花言葉は内気。7月29日サボテン。花言葉は熱情。7月30日日日草。花言葉は楽しい思い出。7月31日かぼちゃ。花言葉は大きさ。動画を見ている方の中で6月生まれ7月生まれの方はいらっしゃるのかな。皆さんもぜひ自分の誕生日花や花言葉探してみてください。それではおやすみなさい。